今撮影しとん。中年パパの小遣い競馬に乗せるように。これ何 ?UFO？ どれがどれかわからん。3と12しか覚えてない。うわ、きついな。あかん、足色が外やな。うわ、いいね、わしゃわしゃしとうね。サンライズアース飛ぶやろ。もうポケット入っとんもんな。これで6飛んだら笑うけどな。わしゃわしゃエンペラー。それからワープスピードがいて最後方から14番ビザンチンドリーム、13番のジャスティンパレスは後方3投目です。1コーナーから2コーナーのカーブ、初夏の日差し、もうこれ先行馬全滅ちゃう。11番のマイネルエンペラー2番手、7番プラダリア、5番サンライザースが4番手、今3番手。ってサンライザース無限のスタミナ発揮すんなって。やば。うわうわ、先頭出てもた。
うわ、ジャスティン・パレス無理やろ。もう終わったやろ。勝間の一撃。エンペラー頑張れや。わしゃわしゃエンペラーいける。わしゃわしゃエンペラーいける。丹内さんわしゃわしゃエンペラーいけるよ。いけるよ。11粘れや。あーすいらんね。うわあ、684せめて684。うわすげえ当たったな。スッチー2412。ツッチーやるやろ。ツッチーやるやろ。あっかんあっかん。わかるか。うわ全然出えへんやん。あ、じゃあネイトこっちか。いい感じ。8があかんかったな。しくってんなこれ。それから外を通って13番のゴッドゼンの3コーナーのカーブに入りました。あとは16番北のゼッジ、内からはブレイザー、坂を下っていきます。あとは4号に切れて5番のみゆきアイカブユーが追走、600を切りました。内からは3番のミラバーグナン、ムーム3着、ムーム3着。サザエルフさせ。ムーム3着やで。61514最高やで。うわちょっと待って、頭じゃん。ロック粘れや。弱っ。16 2着させ。うわもったいない。うわもったいない。わからん皆さん人家一体って言葉もちろんですし、皆さんのそういうこうお願いします。